なんでタカがタピオカみたいな体験しよう。ちなみにタカめっちゃ。高山さんイラついたでしょ、酒飲んでる時。そんなにだけどしつこい、普通に。なんだとしても多分しつこいと思う。いつも通りだなって思った。別にこれが違ったとしてもしつこいだけ。あ、タピオカじゃなくてもうん、タピオカじゃなくてもこんだけ言われたら、普通にしつこいって思うと思う、多分。ハガでもハガを喜んでたよ。なんで歯がおんの一緒。天井だから。ハガはいじられて輝くから。あれ、ハガと知り合い？だだって中学校一緒やもん。よすぎ。そうか。今の僕には何ができるの？ハガってハガなのずっと。ハガだよ。ハガだよハガらしい。他にヒロキがおるもん。もう来てる、もう来てる、もう来てる、もう来てる。もう始まってあまんか。あ、やべ、グレネード失敗した。やべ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 。もうむちゃくちゃ。あハガってずっとハガなんだね。ナイスあ、プレイアープレイ。死ね。バッ。味方セーブしまった。あ、危ねえや。あ、絶対。うわあ、そのスモーク絶対適用でしょ、お前。普通に逃げるようにやったんだけどさ。大事だった。それ当たってなくないか。It is my ass! 持った。今の僕には何ができるの？何が俺も作業です。ね、B がね、弱いっすよ、こう二人の。タカの音量マックスにした。好きだから。タピオカ飲みすぎると腹がきつくなる。じゃあ、コットやってね、頭悪かった。うん。間違いないです、それは。来てる B。ああ。俺は俺。見えてな。どこで見てんの俺だか。B 一人プリーズ。ああ、こっちの目や。あった。あいつストッピングしてなくないでも今。まあ、決め打ちじゃない。しかも、オープニング殺せたでしょ、俺。まあ誰が B ってもああなるから俺はいかんよ。責任になりたくないもん。俺はもう、突っ込むべ。橋本、投げ物全部投げてくれ。スモークじゃないか。グレネード、その他諸々頼んだ。あのバカな。お前うまいと思うけど急にディスり始めたことね。俺らのことを。普通うまいと思ってるけど。殺していい？そうでもない。眩しい。味方のフラッシュだろ。ああどう考えても。ここにおれば買ってます、ちなみに。まだ、ランプの方と。あ、ちょっとマジで戻したいわ。ふざけんなよ。ナイス。今感じ、あ、こいつぼーっとしてんなって分かった。あぶどこ、あこいつぶどこ。何人？あぶどこ。日本人じゃん。日本人なのにそんなこと言うの？うん。やっぱ日本人って本当に性格悪いんだな。なんて言ったの？わかんない。なんて言ったかは。ね。 Don't peek please. My team is. お前なんか言ってんのお前。橋本落ちてた。M4 落ちてた橋本。本当？ディスってるっていうのはなんとなくわかるよね。
体したいからスタンある。頼んだ。え？ワンウェイされてる。あ、ガチで性格悪いんだな。日本人で。間違いないよ。一人ボットだ。あ、B や、ショット。B、スモーク。なんでまだここにいんの？あ、ここ当たんねえや。あいつ俺の場所。もう気に入っとったんだ。橋本、相当弱かったことないお前。うん、今、音的に。ちょっと弱いよ、俺。びっくりした。正直なんかこのゲーム全員ミュートでいいような気がする。喋りたくねえもん。福井、マイクあり、才能なし。相手が喋ったからこっちも言い返す程度だから、もう最初からコミュニケーション取らんければ。ミュートオール、バット、ウェン、あ、だからフレンド以外見るってことでしょ。多分だよね。これでいいか。プッシュしてない。ジャポニーか。すごい。マジで無理。マイクありじゃないんかお前は喋れバカ死ね。だから才能がねえんだ死ね。言わんからな。最初絶対置かれとるよ、多分、スナイパー。相手の位置、どうしましょ行かなければいいんじゃないかな。う。でも殺したい。一人絶対詰めてくるもん。橋本乗っけて、お前の技術で。俺死ぬ。ムカつく。珍しいよね、ここまで B も詰められるの。お前が死んでから行こうな。はあ、面白くねえや。なんすか Purple, what the fuck? 上登ってんだけど。あ、じゃあ、それでよ、何切れてんのあいつは。どうしたのなんでそんな怒ってんコミュニケーション取ろうよ。流して、ミッドから A サイトに入らせたのは誰だったかな？いや、俺じゃないけど。俺関係ないけど。言っとくけど私じゃねえわ。なんでこいつが、これ、これあれだ。何これガチのあれ。これガチのあれだから。多分これガチのあれだわ。本当に。ちなみに俺ではないけど。仲良くやりましょう、みんなで。俺多分 B 寄ったもん。ないっすよ。じゃあそこが問題じゃね？でそれを言えばいいんじゃないですか。いやーもう仲良くやりましょう、仲良くやりましょう。ナイスー誰か。はぁ死ねよお前何見えないんだぞバンボ what the fuck はい。はい。はい。泣いて。
こいつガチトクシックだな。キモい。一人足を。すごいしっかり決め打ちしてる。負けたんだけど、ナイス。あ、もう出てした。パーポー、what the fuck? ビースモーク。殺しに行け。アパリオ、アパリオ、アパリオ。アあパリオ、ア後ろパリオ、アパリオ。ナイス。ナイス。戦略勝ちだろ、俺の。ありがとう。日本語で喋れるなら最初から日本語で喋ればいいのに。ね。ここ多分フラッシュで強いんだよな、フラッシュ直撃するから。来てる一人。もう詰めてる。B。負けた。あ、はいや。わからんな。二人おるわ。ちょっとわかる。またパープルさん売ってます、味方。まさまだな。やば。ナイストライ。ナイストライ。切れると何がないストライダうん。俺、ちゃんと言うときは言うから。ー。あ、なんか武器もらったのに。だが。パープルさんまた味方売ってますよ。これラストか。アナスさんのパブル。もう詰めてる。ミッド目。ナイス。 T 字もう一人おる。アーチ抜け取る可能性あるから気をつけて。A だわ。A 二人おるかな。 A の向き。まだいる。まだ俺で、うん。いや、まだ。まだいる？ラスト、アパート。ナイス。あいつ面白いわ。あれさ、ちなみに TG 見てたら俺なんだよ。うん。高野先生されるもん。マジであれ気に食わん。あれパープルって言ってなくないさ。や誰ですかパープルってね。言ってよ。ほんとパープルバッタファーって言った。うんあ見てねえよ。ー。どこラッシュ。知らん。もうこいつが、指示中がおるからな、多分。見てあげよう。ミッド見ないと。
それからこうやっていけんやで。こうやってな、情報集めやで。うんまー。シャドウいる、シャドウいる。さバナナ取られてるからもう無理だよ。もう分かってるもん、相手。あ、あいつじゃねえよ、なんて言うんだね。あー、うんま。くそうめえや、こいつら。普通に M がいいんですわ。上さんにうまいよ。ドンキかよ、お前。タカのんけだよ。んタカのんけ。普通にこのブルーギにムカついとるから、さっきのことで。これどっち行きます B1 ?B 行きますわ。 B 行くのこれで。かばって。おいこの早を。なんちゅうスモーク焚いてんの？あ？ええ日本人出れたくねえ。マジ日本人出れたくない。ギミだマネー、ギミだマネー。ガチ日本人出れたくねえ。気分悪い。いや、本当に後半すぐ落ちるな、成績。だんだん落ちてくる。最初だけ。PG 誰も見てないんで。ナイス。一枚、なんであそこで見えとんの一枚。やば。あー、それできたら PG。ナイス。高木さん後ろ見てくれ。あ、いや、くぼみのとこ見てほしかった。あ、入ってる。ならいいや。どういうことくぼみんとこ。いや、ピットに単純にスモーク焚いたで成功してるかなって不安になって。ああ、そういうことか。竹取ったちなみに。うん、成功した。PG 一人見てる。ショートターム一人おるよ。早っ、こいつ。負けたんだけど。一人。あ、死んでる。恥ずかしい。負けたんだけど。ナイス。きっしょ。お前ら最低だな、ナイスって言ったらあげとんのに。こうとした。あれ取れんのか。打つわ、最初。そんないかんかった。思ったより止まるわね。うわー。やっぱあいつフラッシュ食らってないじゃん。あ、失敗しちゃった。いや、俺が死んだのバカすぎて。あ、マジで。
負けたお。うわ、マジか。てか、今のあれ、エモ置いといてあれで負けるんか。よみがえれ、鮮やかに。ナイス。スルはいや、詰めんの。ー。早くないあいつじゃないよね、多分。多分質じゃない。違うやつだね。多分土管から来たやつとかじゃないの土管下水わかんない。なんていうか。モグラ。一本落とせる。しかもグラやっぱ俺、こってやってから、あれだわ。落ちてるわ。今、空中取れんかったもん、俺。ナイスセット。こいつゲージだからさ、こいつ多分、本当に精神病だからさ、いるんだな、本物って。ね。君は見たか。本物ってやつを。ミッドのやつ殺したいんだよ。T 字のやつ殺したいの。バナナスモークたかれてるんで、攻め気をつけて。行くとき言ってたか、イロさん。いけるよ。じゃあ出るか。サイト、フラッシュ入れるよ、フラッシュ入れるよ、サイト。うん。バナナ詰めとる。いけよ、いけよ、いけよ。ちょうど。ナイス。多分、マナも詰めてます。アーチ、アーチ、アーチ。うわ、もうアーチ。ペイロンワンアンプ。なんでボム持ちがいをあそこに行ってんだ。うわ、マジか。ナイス。わかんねえ。バカだもん。これは俺自分で買うべきですね。 5万アップだな。いいよ。いいよ、いいよ、なんか。その回答は。俺がぶち抜く全員。これでもうしっかりインフェの突っ込み方上がった、俺たち。ナイス。一人おるみたい。眩しい。スモーク。入れた。サイトいない、クリア。プラントします。ナイス。やば。もうさ、だろ。やばい。俺早く逃げな。なんで中おんのびっくり。なかったうん。ちょうど来たらしいね。あぶね橋本に誰か落とせる。走って落とす。みんな光ったよね。俺普通に帰る。あ、じゃあ落とす、こっち。こっち落とせ。今はまだおの酒なんて必要ないのさ。相手、あれ、最高。重なっちゃったスモーク。あ、次。素晴らしい。 CD1。フォースワン、フォースワン。俺の AK 壊滅した、一気に。ケハラティ死ぬ。
だ一人生きてる。ここでも死ぬの？いや、サイトから CT ベースとかいけるでしょ。わかんない。延暦寺。なんかアウパーがおらんみたいからアウパーが。頑張れ、あの1位に太刀打ちできるのか。お、ボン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 ボム。ボム、ボム。捨てたやつによ。よし。あどうする？もう B、A 行く？棒持ってきてないけど大丈夫？最悪の調子のれた。あやべ。普通に打ち始ま負けた。った追いかけっこ。あ、反応遅かった。ヤマト武器落とすわ。つまり、そういうこと。はい。キハ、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 キハ。サンキュー。T 字死にすぎたね、今のは。うん。ちょっと、目標を覚えとかなかったな、秒数。 15秒ですね。キッズが騒いどる。あ、すい完成。やば、びっくりした、ボットかよ。おったっけ？あ、僕も持ってくるべきだ、これは。あ、コンスだ。コンスト。もしこのまま行くんだとしたら。あ。もう終わった。あいつ、うまっ。俺こいつチートだと思ってるからちなみに。無理ばい、まだ無理ばい、無理ばい、無理ばい、無理ばい。無理ばい、無理ばい。ビラッシュ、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 ビラッシュ。 A ラッシュでつこうって言っていますけど。オッケー、ラッシュ。ついていったのか。俺こいつそんな上手くないと思ってるから。うん、こいつそんな上手くないと思ってる。キルって一握りの話。ショートにおるかな？ロンロン。あー。なんだその会話。GG。 A ショート半。ラスト。いや、舐めすぎでしょ。なんで？ずっとナイフ振り回しとって。そうだよ。俺に託すのは間違い。こいつに託す。来た。ボムも来た。ボム投げるやつ大概バカしかいないから、ちなみに。タカ。あー、バカか。そうなんですけど。フラッシュ1 1個目。番待とう。ほら、 1番待とう。もう相手うめえよ。 2個目。ボトンだった、あれ。なんで人、
なんでさ、チームの悪口言ったやつのために頑張らんといかんの俺。ああ、やっぱ俺がもう持つわ。それはもう考えですね。死ね。何スモーク。一枚。やっちゃった。マジ無理じゃん。家の。サイト。走るよ。嘘ついたわ。俺撃ったよ、今。音出ただけだった。お金がなで、俺。こいつ負けるからな。俺が負けるってことは。ガチで板ついてんじゃん、そいつに。うわ、あいつ。ワハフ。しまった。ショワン。ナイス。あ、いる。そう。よし。スターフ。踊りや !32 カット。ラストハーフ。ラストロー。あ、違えや。We will win. こいつムカついたかマ。ジムカつく。気の時間抜けよう、早く。相手の1位がうまいな。だからどうしたの？やめた。なんで？ムカつきた、あいつに。いいや、やろう。あ、じゃあパブ G やろう。え、やば。コットやろ、コット。あ、こっちやる？いいよ。俺もこってやろう。こっちの味方、あれだった。黒色でした。え、ほんとに？なんだった？黒色の何あれ。多分、星？うん、星。あー、DMG か。ムカついた、マジで。こいつこって入れた？出ないから入れる。やろう、コット。この URL? そこれはどうすんの？う。入れる。ゲームループってやつを入れて、not found なんだけど。ほんとに？あ、あったあった。すぐ not found になる。なんで怖っ。消されたそのサイト。わからん。ゲームループって調べてね、ゲームループ。あるわ。ゲームループうん。それ間違える、サコ。キッズがうるせえ。うん。ヤーマートって叫んどったよ。ワイがおる。何も始まんねえんだけど。ダウンロードした瞬間COD 入ってんだけど。ほんとに？タカなんて名前？おい、うんこブリュ。うんこブリュ？うんこ。ガチで気分悪くなったの好き。はい、追加した。何これアプリをあれでできるって感じのやつか。そう。意味もなく切れられたのがマジでムカつくんだよな。うん。いや別に。ちなみに犯人は俺です。What the
ポポッポ。めっちゃ適当な発音だったら何言ってるかわからなかった。What the fuck しか聞こえん。パーポー、what the fuck だった。うんはい。で、うんこフレンド追加して俺のこと。送ったから。来てないんだけど。たわけがアカウント作らなあかんやつか。で、これ普通に橋本のところから招待してくれればいけるよ。あそっか来てないし、あと来てないし。送ったってお前7レベルでしょうん、俺には来てないもん。死ね俺今、相互フォローだ。あ、今来たわ。イージーしてる。はい来たアホ死ねうん、ギスギスしてんじゃん。とりあえず、まあしてくね。俺の正体できたらたか。とりあえず、一回うんこ見る。おい返しろったかタカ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 うるせえな。もしかして船か。とりあえず早くレベル10まで、レベル10まで上げよう。ランク行きたい。ただ普通にうめえやつおるからムカつく。ムカつくな、こんなゲームでお前。だって、ボコボコにできるって聞いていったのにさ、橋本から、だってできるやんね、あそこできると。多分タカのね、他には技術が下レベル手くそ。45おるけど相手ガチ勢じゃん、キモ。ゴロジャガ持ち。でもルーキー1でこいつカス。てか、感動がいじれんだよな。いじれるよ、これ、感動。ちなみにいじれます。下げれんかったもんね。ちなみにいじれます。バクってる。ちなみにいじれます、タカ。タカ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 。タカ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 。ね、タカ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 タ。このゲームさ、上のホイールが反応しない。マジうん。そのセッティング下下げようと思うとさ、上に上げれなくなるんだけど、俺の。壊れてる。フラッシュワン、ガン見してみた。わら。てかもしかしてこのゲームインストールさ、SSD にやってる？知らん。よっしゃ、俺はスナイパーで行くわ。やめていただきたいんですけど。マジでバグってる。こっち4人じゃん、俺ら。さあ行け。なんか俺入れん。サムライブルー。お前がやったのタタタパララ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 ラ。朝ドラって誰が見るの？俺が見るぞお前大学やろ。まず家にテレビないっていう。マジで感動いじりてえ。よし。Right now。これ一回再起しんと。これ音うるさい COD。どうだったっけな。別に普通。あとね、覗く速度が遅すぎてイライラする。はあ、負けちゃった。てか俺こんなに殺してなんで負けてんの？負けたないか。いや、俺が今クソ雑魚だもん。なんで？感度が高すぎて、あとまともに走れん。日本語だっていじった感度が元に戻ってんだよね。日本か？ゲストでいいこれ。あ、ゲストでいいよ。名前何にする？日本語できるこれ。あ、できる。そう思う。ちょっと一回再起しんと感度変えれん。
ゲームを。ああ、これ終わったらね。うん。お菓子も。スナイパー使えよ。今スナイパー使い始めたけど。こいつも。ゴロジャガ持ちこれあれだ。回すだろ。俺も兵器使いたいな。何これやばない何いちいち右クリックで、エイム合わせようとしなかな。いや、違うよ。危なっ。もうスナイパー使いなしでよくだったわ。なんかこのギリギリなの。こ俺れと、がいながら。と、来た。 2枚抜き。ファイナル。これチュートリアル受けた？抜けた。草投げ。なんかないか。普通ぐらい。一回落とすね、これ。とりあえず、どっちから感度変えとる？マウスの感度変えとる？マウスの感度変えとる。ゲーム内感度変えや。いや、ゲームで感度さ、そう、セッティングのとこ行くと、上ホイールが効かんから一番下まで下げちゃったら、今いじれるんだけど、いいじゃん。あと俺も聞かんよ、なんなら。聞いたわ。なんか通常、上のホイール、はとりあえず変えろよ、お前。感度。本当じゃん、エイム合わせるだけで売ってくれんじゃん、このゴミゲ本当に？ー。うん。実際もチュートリアルになってるもん。タップ？ああ。だから回転モードどうしとる？加速距離にしとる。俺たちは加速ゼロの方がいいよ。だよね。どこで加速。感度のところ。感度変えただか。うん、一応変えたけど、これがいいのかどうかわからん。橋本いける？うんこ盛り。うん。だからなんで入れんかったのお前。わからん。陰謀。うんぱう。コアツ入ったらコアツ4人でランクますか。コッコマック。いいよ。まあレベル10にならなんか、結局。うん。出た。スナイパーあげる、ここ。確か。来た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 ここやばくない？これやばい。感度良くなったわボスローだし、これガチでなっとったら。コットガチで。コットモバイルガチで。大会出る。マウスで。大会上位全員マウス。スナイパー有利な。より。こんなんガニ有利だろ、スナイパーが。スナイパー一着よ。やばいって！こいつもマウス。あれ、帰れんかった。日本語あんじゃん。ニュークだ。死ねー、UAV。感度高っ。これ感高いのか。俺もなんか通帳エムブレるなと思ったけど。普通に負けたわい。俺は負けは許されんのさが。
ADS の感度もうちょっと低くしよう。この人感度下げよう。やばい。来てる。ナイファーが。ねえ、このゲーム無敵とかあんの？ある。あ、春季ってやつ絶対うまいですね、こいつ。やっちまった。スマホでどれぐらいやれるんだろう、このゲーム。いや、バスの中入れんの？いつまでやんのこれ？50スナイ人。パーに変えた方がいいな。お前ってますよ。いや、俺が行くだけ。なんかたまにさ、ポインターで行くんだけど、マウスポインター。なんで？それコントロール押したから。あ、コントロールか。ちょっとやばい、きついんだけど、これ。やばい、間違えて感度148にしちゃった。とんでもないことになってる。マジでとんでもない。すげえ。マジか。ちょっと待って、やばい。よし、レベル2。武器に再結つけちゃいけないよな。んこういうみんなが使える武器に。ちょっと一回抜けていい？ダメよ。 148になっちゃってまともにできんくなっちゃった。抜けた。投げ、チュートリアル。いつまでやらせんの？上聞かのなんなんマジムカつく。何バトルパス買わせようとしとんねん、プース。思ってる処理が遅い。スマホアプリなのに。いや、アップグレードとかあんの？武器強いんですけど。武器アップグレードするとどうなるの？アタッチメントがつくのか。スナイパースコープセンシティブもあんのかこのゲーム。何こだわってくるね。あ、そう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 。急にマゾイルの上聞くようになったんだけど。なんで？スタンダードセンシティブ。これ何？モードによって変えれんの？うん、らしいよ。全部統一してほしいんだけど。勝手に。課題までやんなさそうだからパソコンでも落とそう。マウサーがよ。てか問題になりそう。マウサー問題。コットモバイルこんだけマウサーおると。対マンしようかって書いてある。実際マウサーなんあいつら。いや、マウサーっぽくない？スマホでどれぐらいやれるかでもわからんくね？ああ、わからんけど。スマホガチでおるやん。はってか、4本指。ズッキーニエビ。4本指とか。マジこれじゃゼロキルだよ、ズッキーニエビとか。俺ら、野良ゼロキルだよ。だかマジでら、うん。ゲーム。あった。カメラカードと試合カードって何が違うの？わかんないんだよね。そこら辺なんなん？でも設定日本語のままなんだけど。どっちも一緒にしたけどさ。感度プレセット低いにしていこう。よし、行くか。ファイヤーセンシティ CM デスマッチにする？ブ。俺いけるよ。あ、マジなんでラメしたお前。最速おじさん。
最速おじさんでした？うん。ひらが漢字が最速おじさんひらがな。ジョイスティック別に使ってないもんな。グラン。な。クラン入りたい君ら。どっちでもいい。俺のクラン入れとるわ。半日集まる。ちょっといいか待って。クラン招待するわ。俺のクラン。半日集まり招待するわ。これ一回抜けな入れん？多分そうだね。半日集まれ。半日集まれ一回抜けるわ。俺も一回抜けよう。招待。バトルロイヤルはいけんの？あ、いいんじゃない？でも、4人でしょ？ 4 人でいけんの？わかんない。入った半日集まりに。ちょっと待ってね。来た。クラン半日集まれ。上級モードにしとる？わかんない。シンプルモードなんだけど俺。あ、今日引いちゃったごめん。足元招待してくれん。チームに。俺もなんか、やばいごめん、もう一回送ってくね。いや。いろいろやってる。じゃあめんどくさいんだけどね、最速おじさんって打つの。そんなに？だって漢字打つとなんか、出てこんもん。これ何？全部受け取っていいの？車の鍵？それやってあげる気ないの？え？人のカバーかけてあげる。っていうか寒いかな。俺も思った。寒くないわと。半日。半日集まれ。ちょっと待って、あ、ごめん、こいつお待たせ。俺も招待頼んでいい？特になんかこれやった方がいいとかないやんね。通貨もらってないし。ないね。はい。てか、俺らもどうも、よかったな。招待やってないです。オッケー。招待来ないです。じゃあ俺がする招待。よし。今日クラン半日集まるの。クラン活動日活動日。ありがとう。最速おじさん来た。よし。とりあえず、レベル10になる。俺ら。うんこが重なってんだよ、二人ほど。俺のファンボ。ガチのファンボーイだからな。これキャンセルできんのだね。マッチングしたら。マッチ。そうだよ。そんな甘えたことさしてくれんよ。厳しい。もうスタートから始まっとる、このゲーム。さすがに許さねえ、そんなこと。うん、ここゴミチーム。相手弱そうで草。スナイパー使おう。このマップ。一人さ、左側の爪見とって。強いから、あそこ。ガチじゃん。急にガチ。俺ずっと理想置いとくよ。あいいよ。俺もそうだよ。ちなみに、アニョンハセヨさっき気づいたもん。このマップやった時に。一人理想置いときゃ左、負けねえやん。上乗ってる。やった。ナイス。あ、違う、逆だ。こっち右爪見てるから右見とって。グレネード失敗した。スナイパーでちょっとライン上げるよ。ナイスあと1キル。足音がする。さあ楽しいだが。ザコこいつら。かわいそう。はい、UAV 出してきます。うん、追い詰めが始まった。ひどい27対3。
これね、本当にかわいそう。知らんことできんのか、このゲーム。ああ、できる。できる。C か。もう終わらせるよ。爆撃だって弾がなくなりそう。いくーあれ死んでない誰も。ちょっと M4 に変えようかなと思ったけど。まあいいや。え嘘じゃん。こいつがファイナルキル取ったのこの病気みたいに打ち続けたやつ。こんなやつおったっけこいつ何キルしたんだろわからん。最後見たよね、情報。う。うん。見るだっけ見最後。れるやんね。多分見れると思う。かわいそう、相手。飛ばそう、ここら辺の画面。これ飛ばして次へ戻るでいい。戻ろうして次。キル数、あ、こいつ最後1キルだけやん、こいつ。俺画面止まったんだけど。こいつ、ラストのラストだけ持ってきやがった。俺何キル俺見れんのだけど、終わった。8。 8か少な。止まったいいよ、もう一回ちょっとあれし。止まっちゃったね。新しい武器手に入った俺。なんて武器 AK なんとかなんとか。 ?AK 必要よ。あれじゃん。 AKS よくあるやつ。そう。とりあえずこれに持ち替えとこう。M4 よりこっちの方が使いやすいだろ。マウサーだったら関係ない。てか M4 弱くね？弱い。まあ、ちょスナイパートイレ使うからいいや、今。コンプリートしちゃった。違う武器に変えよなんでお前 AKS 育てとんの？う。コンプリートしちゃった。おっ M4 次育てよう。ちゃんとね。アプリがゴミすぎる。僕もあれなんかな。大きく負荷与えちゃうと。よし。しおりが死ぬんかな。これナイフ強化とかできんの？できます。ないか。ちょっと一回飯食いに落ちなくなるし。早めの。すぐ戻ってくるけど。戻ってきた俺。あ、一応経験値もらえるんだ。よし、行くか。俺らも募集しとかんくていくらん。あ、俺も募集したよ、今。ちなみに。インスタで募集しといた。きついやつどんな自分のスノーをアイコンにして、マジ VC やり誘ってって言っとるやつ。これもまた出会いのあれになっちゃうのか。出会い中持った。オッケうん早速荒らすか。ゾーン361よ。3261よ。うんこランクマン行ったらボコされて終わりってきた。ー。血で滑っていいの？チェンセするー。今何これ。チーデスとの違いがようわからん。何が違ったの？チーデスは多分、スポーンが違う。スポーンがいろいろバラバラ。ああ、そういうこと多分、フロント、相手の場所に応じて、じゃあフロントラインの方がフロントラインよ絶対いい。だって、あそこに置いとくだけだもん。敵のリスに、エイム置いとくだけで死ぬから。だってこれ3秒か溜まっても死なないもん、撃っちゃってる時に。やばいよ。 3秒以内に殺せばいい。ずっと見といても殺されんもんな、こっちが。殺されん。ぬるすぎる。ああ、多分弱そうだ。悲しみでワニだっでて。さ、これあれだね、クラン5人でやるときさ、
なんか、出し出してるね。クラン半日集まれって名前。スナイパー使おう。スナイパー強い？強い。だって脳死で置いといて撃つだけだもん。マジで。確かに、打ち始め遅いよね、このゲームどう一発よ。本当に意味ないよ。置いといたらもう終わるもん。うん。殺されんし。左の爪だけ見てて誰か。つまんな。もういいよ。俺、終わらせてみんな、早く。俺、することがねお、少し上手いやつがおる。悲しみの輪に。お前らがずっとスナイパーでキーと違うから、無敵しかいねじゃあ、無敵切れるの待ってやったら、ちゃんと。俺ら、え。うん。めんどくせえ。だから俺自動で撃ってくれるんだけど。ずるくないそれ。チーターじゃん。だけどマジで遅いよ。しっかり合わせてパパパパパンって全部3発あってな感じ、リコイルありで。お。一人詰めてきとった。え、こっち死なないんだけど。無敵あるよ。爪見とけって。お前さ、爪見とけって言ったやん。勝ったあいつ。え、マジ一緒なのかな。溶けたんだけど。助けてくれた。ありがとう。右側二人。デルタ2、デルタ2。ガチじゃん、お前。俺わかんない、デルタとか。どこがデルタ？どこでもデルタだよ。あるよね、アルファとかデルタとか。AV でも使っとこお前ら殺しすぎて、俺何もキルできねえ。俺もうスナイパーなのに前の方来たよ。だから。つなじゃん、たか。いや、もう無敵時間切れた瞬間に味方が殺してく。あ、やべ。なんかさ、あれ、ヘルストーム使い方むずいんだけど。あー、ドラッグ、あれ、ドラッグ。なんか超強そうなの来たんですけど。しゃがめなバカ。しゃがめなバカ。いやこいつうわー始まってしまったよ。ちょっと新しい武器使ってみよう。終わったわ。バカがしゃがんだ勝手に死ね。いや、ねえ。しかも謎の画面で終わるってあ、いう。AFK じゃね、敵。お前殺されてもやし来た。もし燃やし、かして。ちゃんと。ずーっと燃やしてた。知らん大事よ。あいつ多分内落ちしちゃった。多分そうです。てかなんか、問題になりそうけどね、結構。骨董。だっても正直影響ないっしょ。うんうん。みんな同じ煽りなのも面白い。これどうするんだっけ？何もしないけど、ほら。右上で、次へ、次へ。で、最後戻るでいい？これでログ戻れるから。じゃなんか、ちょっと一回落ちるよ。なんで？呼ばれた。誰に？すぐ戻ってくる。はい。あ、じゃあ一斉に行ってくるわ。残りうんこぶるって書いてあった。一戦で済むのか果たして。今武器のレベルがあれがやりやすいから。新しい武器持っていくわ。いや、面白すぎるな。ゴミすぎる。
始まったよ。ちょっと待って、うんこしてる。いいよ。全然大丈夫。よし。やばいやばい、あいつらの動きがやばい。バカだ。えおい、あいつらやばいぞ。パソコン勢がおる。もしかしたら。本当に？動きがちゃんとしとるやつおる。いや、でも下手くそ、下手くそ、下手くそ、下手くそ。勝てる、勝てる、勝てる、勝てる。パソコン同士の戦いが始まった。うまくない、うまくない。スタンバラすわ、スタンバラすわ。やばい、コントロール、うぜえってこのゲーム。コントロールの存在。押しちゃうもん、普通にしゃがみボタンとして。なんか、ダスクみたいなやつなんだけど、ずっとしゃがんで。これあいつ、爪見ててほしい。あれ絶対パソコンだもん。え壁から、まあ、連れてくるやつはマッチば勝ってるから。じゃあ俺スナイパーだからこうせん。よし、UAV あげる。頑張りな。オートエムじゃん、これ。よし。ゲットアウトはマウサーです。あれ、うんこしたら蹴られた。ああ、マジかよ。マウサー戦争やりなかったね、みんなで。うまい。殺せんのやけど。めっちゃいい勝負してる。普通の FPS になってて笑える。くそやべ。やばい、やばい。まあ。ナイス。マジやばい。負けたな、これ。あいつはレベルが高くてさ、UAV が強すぎる。くそつ。あー、悔しい。橋本おい、お前のせいだ、マジで。あー、あー。もう、野良いらねえ。
だって、野良0キルで1キルだようん。で、接戦だよ、これ。いいくさ。死ねな。はしょでいく今んとこスナイパーとこれしかないのやだな。ああ。別にスナイパーでよくね。まあいいけど。この88って何？コインが必要なのこんなに。レベルだと思う。レベルか。ここにやり込み要素を加えんのマジでゴミ。ね。犬ちゃん VC あり誘って。きしょ、死ねよ。よしか。やめよう。足りから早くお前のことをレベル1にしてランクます。スナイパー使おう。あ、こうなの。お、あれじゃん。名前忘れた。始まった始まった。うん。あ、ちゃんとおる、今回は。オッケピング80ってやばくね。でもスマートフォンなのか。サーバーどこにあんのって。ー。あ、なる。誰も来ねえじゃん。ゴミすぎる。これリスポーン反転しない？大丈夫？はい。反応しない。ここ？終わりじゃん、このゲームじゃ。あー、つまんねえ。何してんのお前。戦える場所がいっぱい人いた。あれ ?V。なんで裏にいんの？死ねよ。マジでヘルストームの感度が低すぎて当てれん。どっかいじっちゃったかな、感度。お、リスポーン変わってない？違うよ、これ。右、左がみんな抜けてとんのか。いや、たまたま、うん。びっくりした。HP 一応表示されるんだ。あー、負けた。はい、撃て、バカ。はい、自分で撃ってくれんからさ、終わってる。自分で出てるやん。撃たんもん、俺の設定で。設定変えたら。どういう風に書いていいかわかんない。俺も。デフォそれだな、そっち。
レコードプロフェッショナルモードみたいな話みたいかよ。うん。終わった。お橋本。ちゃんと今合わせて。俺ちゃんと合わせてんだよ、これ多分うん。多分こうん。でしょ。っちだと。まあ、それはわかるけど。今腰打ち腰打ちだったり全部。腰か。あの距離は腰打ちだな。ふぅー。オワコン。あ、レベル20になった。はいや。一切りが一人。ちょっと。何だったっけ設定か。多分シンプルモードがいかんのだろうな。射撃モードわかんな。エイムしたら撃つっていう設定、これ。多分。ねこれで。で、上級モードで上級モード。ちょっと待ってね。タクティカルスコープじゃない。エイムじゃない。なんだどの感タクティカルエイム感度。ヘルストーンの感度ってどれ？通常射撃感度。これでいいや。で戻ると。OK。殺してやる。やべえやつ。ぶっ殺してやる。お、オッケー。これで俺もう余裕よ。好きな時に撃てる。はい、もうおしまいよ。感度高くなっちゃった。リスポン地点がわからん。めっちゃ簡単じゃん、こっちの方が。無敵が硬い。援護いったる。無敵強。これ、手変えるのかな？変えれる。通常ちょっと射撃感度の意味がわからんな。あ、来てね。まあ、負けた。どこ？ショットガンにワンチャン負けるな。ショットガンじゃなかった。バカがおんだけど。てかこれ、あれか、単純に動機がうまくいってないだけか。ついに射撃しながら飛んでくんだけど。撃つアホがおる。AV オンライン。車バカしんわ、このゲーム。何が出るか何が出るかうるるるる
は、無理。はい。おい。はいまだやってるや。ってる。さっきマウスで足して当たりました。負けだ。そんなテンションしとって今声が。マウスで当たった時のテンションをしとったわ。じゃあ勝てたんだよ、あれ。あんま強くあったもん。ただ橋本がなかっあ、橋本どこ行ったの？た。帰った。え家に？なんか俺らがバカにしてて、なんかしょげた。かわいそう、橋本。あ、終わっちゃった。いどういうことマジで。や、おるよ。お、うんこ盛りじゃん、うんこ盛り。あ、お前、ホル甘スだ。すぎる、どうお、うまい。あ、うまいじゃん。ジオもこれぐらいになってほしいわ。始まった。なんで喋らんのあのバカ。聞こえてないの声。タピオカの声聞こえんらしい。うん。バカだから。口縫ったもん、こいつ。口塗った。バカだから。バカだから口塗った。またうんこ盛りが1位だよ。俺750。橋本が一人で前でずっと暴れとるもん。あいつうめえもん。あのバカ。ね俺、ヘルストームのあのスポットだけマジで早くしたい。正体ヨロ。うい。 M4 コンプリート終わったんで他の武器使います。あ、ちゃんとやってるお前。武器ごとに。武器ごとっていうか、なんか同じ武器使っても面白くないなと思って。連邦。ファストマガジンとかいります俺ファストマガジンにしてる。マジうん。エイム、タップして長押し、タップ長押しでエイム。ちょっと待って、ダッシュ中にしゃがみをタップ。スライディング。常にダッシュとかあんじゃん。ある。まあ、いらんわ。ジオよ、ジオ。強化チケットが全然落ちてないんだけど。なんでわかんない。それ多分バグだよ。 1個しか落ちてないんだけど。はい、FOB どっ上げる。かから受け取るとかあんのこれ。ない。勝手にもらえとるもん。うん。じゃあバグった。俺のゲーム。ダッシュ時にしゃがみを長押し。強化チケット別にいらんよ。でも強化した方がいいんじゃないの？武器使っとると経験値溜まってそれだけ忘れる。違うんじゃないそうでしょ確か、橋本。あ、そうなの？あれだよ、ティアごとにももらえる、なんかバトルパスみたいなのあったじゃん。そうって言ってやんだかそのやつでももらえる。でもあとヤマトの入れたらもらえる、ちゃんと。ら。そうそう。詳しい。ガチでいくよ。さっき、なんか適当にしてたら見つけた。これだろガチでいくよ。キう。モはい。オクター全員。高速回復とか俺やっとパックつけれた。なんか来たんだけど。何これもらオッケーえるの？もうバロンからもらった報酬。ありがと前らも送っとけ。で、これいるチケット。う。わかんない。多分使うわ。ぷよぷよなんたら。新しい AK なんとか使ってみよう。 AK 数、なかなか強い。うん威力80だからね。それ強えや。これ体力どんなもんなの？知らん。お髪型もバッチリオッケー。オッケー。長っ。全員やめさせた、お前ら。もしかして。潰す。俺確か残ってない。コットを潰す次マサ当たる。みんな飯の時間でしょ、もうすぐ。隔離されそう。まあさ。 KD いくつなんだろでも俺良くないな。う。よくないっつっても1以上あるからな。違う。 KD 多分俺下がってよ。俺たち敏感すぎでしょ、それに対して。なんか俺だけ場所遠くねいや、お前が一番近いんだよ。
あ、いや、違う違う。俺の場所とくね。なんか隔離されとるお前。なんで危険人物だもん。あ、そっか。えもうさだ。始まった。戻されたの。チゲン、ピゲン。イェーイ。ファーストブラッド。成功。全然マップがわからんのだけど。そう、マップわからん。だから、ボーボーにできる自信はある。なお負ける。相手リス切っちゃった。そう、相手のリスンキルだけど、ショットガンのキル範囲狭っ。でもショットガン、だいぶ無双できそうじゃないこのゲーム。うん。マウサーだったら。そんなことはな。ないるほど。でもそれだけはスナイパーだよ。うんこ盛りケースすんな。早く倒せた方。かわいそう。マジでお前ら。せめてリスポンから出してあげな。ゲゲーム中断する者もいます。誰やばい。すごい、足でも一発だもん。あのスナイパー。足一発うん。なんか課金してそうなやつがおった。俺3キル、4キルに、よし。ヤマトめっちゃ持っていくじゃん、キル。僕登れんのか。これもう G をしたら勝手にねグレネ投げるのやめてほしい。うん、ガトリングで遊ぶバカもいます。さあ。大根ガエルに殺された。あれだな。やっぱ門町とかは単純に負ける。普通に。どのゲームでも。打つだけだから。死んだ。紙飛行機で死ぬバカ。ショットガンの光線距離短すぎてゴミ。あいつネクラやな。一人ずっとなんかどっかで持ってるスナイパーで。マイクに敵がおった。なんでこんなのいや。おう。よし、殺した。これどうやって火炎のやつ使うんだっけ。いい。このゲーム落下ないんだ。終わりそう。課金してそうなやつ毎回殺す俺。今回多分マウサオッタっぽいな、25は。来た最速おじさん。これは最速だわ。うん、落下ダメージなかったこのゲーム。ないんだ。強っ。あと1レベだわ。ああ、楽しい。
俺もう M4 最大だ。変えたら AK にしたら。 AK ないもん。じゃあ、スナイパー。レベルいくつ ?AK。レベルでやればいいんだよな。で、アンコモンとかレジェンドとかあんのないじゃん。スキンのことこれもしかしてレアだってなん。かスキンごとにあるらしいよ、レベルが。あキモくね。レベルダウンにして、レベルダウンって。行くぞ。お前ら。早くランク行きたいみんなで。止まって。ランクカスが減ると負けるもん。うん。キャリーしきれんかった。なんもない大容量。俺武器経験値カードなんかめっちゃあるよ。34枚、28枚、14枚。何そんなもんのわかんない。オッケランクシ行ってたートじゃん。シート。ランク行ったら課金した、実は。ー。やめてくれ、このゲームで課金は。いや、スキー持っとる。 4万のスキン持っとる。じゃあ正直絶対ジオに課金した方がまだいいよ。間違いない。でもこっちの方が一般人的なステータス高いよ。コットのさ、だって一般人は、いやコットじゃない。日本でしか通じのではない配信するな、こと。ダメ、これダメかな。笑